私の名前はのぞみ、30歳。2歳年上の夫、修二と結婚して5年。修二と私は職種は違うが、自宅に事務所を構え、それぞれの仕事をしている。そんな私たちのことを修二の兄、光一とその嫁、姫香は、家で仕事してるとか、二人ともニートなのかしら？俺らみたいな大卒とは出来が違うから、大企業でなんて働けないんだな。と顔を合わせるたびに馬鹿にしてくる。何度違うと言っても、聞く耳を持ってくれないので、いつからか言い返すのをやめた。私たちは一級建築士である修二が設計した一軒家に義父と3人で暮らしている。義父は20代で会社を起業し、若くして敏腕社長と呼ばれており、その業界では知らない人はいないと言われる人だった。しかし、そんな義父を長年支え続けていた義母が5年前の私たちの結婚式に参列して、数ヶ月も経たずに他界。特に大きな病気もなく、あまりにも突然のことで、誰もが驚いていた。中でも、義父がその頃から家に引きこもってしまったのだ。仕事も手がつかないようで、部下に会社を引き継ぎ、社長だった義父は会長という立場で陰から会社を支えていくことになった。義実家には義父が一人で暮らしていたのだが、義母の四十九日が終わった後、すぐに義実家が老朽化していたことが発覚。この際だからと、リフォームではなく、土地を売却することにしたそうだ。義父は一人暮らしをするという。しかし、義母がいなくなってから、抜け殻のようになっていた義父を一人にはできない。俺か兄さんのどっちかが父さんと一緒に暮らす方がいいと思うんだ。と、修二が義兄夫婦に父の今後について相談した。すると、義兄が怪訝な顔で答える。はぁ？そんなめんどくさいこと押し付けないでくれよ。お前が父さんと同居すればいいだろ。俺らはお前たちと違って忙しいんだから。ごめんだぜ。義兄が断ってきたので、私たちが義実家の土地を譲り受け、義父と暮らす家を建てることにした。正直、義兄夫婦に義父を任せたくなかったから、さっさと身を引いてくれたことはとてもありがたい。義父は最初、マンションでも借りるから大丈夫。と遠慮していたが、私たちの必死の説得により、同居に納得してもらえたのだ。家が建つまでのしばらくの間は少し狭かったが、当時住んでいたマンションで義父と暮らすことに。義母がいなくなってから塞ぎ込んでいた義父も、新居に引っ越す頃には趣味の園芸を再開できるまでに回復。もともと義実家は広大な土地を持っていたので、敷地の半分は庭だ。縁側から見える庭には、義父の希望の木花を植えた。家は3階建てで、住居スペースは1階と2階。3階は私と修二のそれぞれの仕事スペースとなっている。1階のリビングから3階までは吹き抜けになっているため、仕事をしていても義父の様子を伺うことができるので安心だ。新居に引っ越してから約1年経ったある日曜日、義父の誕生日を祝うため、義兄夫婦が我が家に来るという。誕生日の2日前に姫香さんから、料理とケーキの準備はよろしくね。と連絡が入る。せめてケーキだけでもそちらで準備していただけませんか？とお願いするも完全に拒否。あまりにも突然すぎるし、料理も手作りと指示があったので、ケーキくらいは購入してきてほしいと思っていたが、あの夫婦には何を言っても無駄らしい。私は誕生日前日から食事の下準備に取り掛かった。ケーキは修二に買ってきてもらうことにして、当日は昼からスタートするパーティーのために朝から料理を始めることに。準備をしていると、11時頃にインターホンが鳴る。義兄夫婦が予定より1時間半も早く家に来ていたのだ。あ、お二人とも早かったんですね。
まだ何も準備できてないんです。来て早々ですが、姫香さん、ちょっと手伝ってもらえます？盛り付けや料理を運ぶなど、簡単なことを手伝ってほしいと伝えると、いやよ、綺麗になったネイルが剥がれるもの。やるわけないでしょ。それに私たちは客よ。手伝わせないで。などと機嫌が悪くなる。その言葉を聞いた私は、この人たちは何をしに来たのだろう、と疑問符が頭の中を埋め尽くした。義兄夫婦が自分からお祝いをしたいと言っていたのに、全くそんな素振りを見せない。それどころか、私が料理を作っている間、義兄夫婦は勝手に家の中を探索し始めたようだ。義父が慌てて私の元へやってきた。のぞみさん大変だ。こいちたちが勝手に家の中を見て歩いてるんだ。仕事部屋は鍵がかかっているので入られる心配はないと思う。だが寝室やプライベート空間を勝手に見られるのはやはり気持ちのいいものではない。私は料理をする手を止め、急いで二人を探しに行った。ちょうどその時、修二がケーキを持って帰宅。私と義父が慌てている様子を見て、どうした？準備は終わったのか？と不思議そうな顔をしていた。お兄さんたちが勝手に家の中を探索してるみたいなの。仕事部屋は大丈夫だろうけど探さないと。は？あいつら何勝手なことしてんだ。修二はケーキをあろうことか主役の義父に押し付け探しに向かった。2階をくまなく探したが2人はいない。1階かと思ったが1階にいるなら義父から声がかかるはず。まさかと修二と2人で顔を見合わせた時、仕事部屋の方から声が聞こえた。へえ、こんな広い部屋があるだなんてね。でもドアがないなんて不便よね。と、姫香さんの声がする。何やら会話の内容がおかしいと思ったが、急いで3階へ上がると、2人が廊下で楽しそうにはしゃいでいた。兄さんたち、何やってんだよ。人の家勝手にうろうろしないでくれよ。と、修二が義兄夫婦を咎めてくれたのだが、2人は全く気にしていないようだ。ここ親父の金で建て直したんだろ。いつかは俺たちのものになるんだから、見たっていいだろ。いやいや、ここは父さんから土地を譲ってもらって、俺らの貯金で家を建てたんだよ。だから兄さんのものにはならないな。は？どういうことだ？そんな話聞いてないぞ。いや、俺たちが父さんの面倒を見るって話になった時、そうするって言っただろ。義兄夫婦は、この家が自分たちのものにならないと分かり、かなり憤慨していた。夫は兄夫婦を何とかなだめ、私たちは1階に戻り、義兄夫婦はリビングへ。私と修二は料理の続きを手際よく行い、義父の誕生会を始めることができた。私たちは義父へ誕生日プレゼントとして園芸用品を渡す。義父は、ああ、ちょうどこれ欲しかったんだよ。と喜んでくれたので、渡したこちらもほっこりした気持ちになった。義兄夫婦は誕生日を祝いたいと言っていたのに、義父への誕生日プレゼントとして缶ビール6本パックを一つ持参しただけ。しかし、義父はビールを飲まない。ちなみに私や修二も飲まないのだが、義兄夫婦はビールが大好き。自分たちのために買ってきたとしか思えなかった。義父は義兄夫婦に一応お礼を伝え、そのまま冷蔵庫にイン。親父、ビール飲まないのか？義兄がわざとらしく聞いている。義父が飲んでいいぞと言うと、義兄夫婦はすぐさま冷蔵庫から取り出し飲み始める。ビールを飲みながら、姫香さんが突然こんな言葉を口にした。なんで3階のあの部屋にはドアがないの？私、修二、義父は唖然。3階には私と修二、それぞれの仕事部屋と、その間に
待合スペースとして使っている廊下があるのみだ。ドアがないってテーブルと椅子が置いてあった廊下のことですか？私が確認すると、義兄が、は？あそこ部屋だろ。廊下なわけがない。と笑っている。そこで、修二が丁寧に説明をしていた。あそこは待合スペースとして使ってるけど、もともとは廊下だよ。でもあそこ部屋にできそうだよな。ドアがないのがちょっと不便だけど、俺たちが泊まりに来た時の部屋にしてくれよ。今度おしゃれなベッドとか買ってくるから。なんと、義兄は、待合スペースを自分たちの部屋にしたいと言い出す。修二が仕事で使ってると何度も説明するも納得してもらえなかった。仕方ないので修二が仕事部屋を見せていたが、このパソコン使ってゲームしてるのか。どうせもう一つの部屋だって同じだろう。と、自分たちの都合がいいように解釈している。今一度、改めて、修二が建築士で、私が司法書士として自宅で仕事をしていると説明。しかし、義兄夫婦は、司法書士って何？難しい言葉使えば私たちを騙せると思ってるの？そうだな。どうせ二人とも仕事ないから。家で親父のすねかじりながら仕事してるふりしてるんだぜ。と、嘲笑っていた。何はともあれ、義父の誕生日会は終わり、二人は帰っていった。はあ、いつにも増して騒がしかったね。私はテーブルに残った皿たちを見て、ため息をつく。二人はいつものごとく、食べたら食べっぱなしのまま帰っていったのだ。主役のはずの義父も手伝ってくれて、なんとか片付けも終了。それからしばらくは義兄夫婦も家にやってこなくなり、三人で穏やかな暮らしができていた。そんな中、急に義父が倒れたのだ。悪性リンパ腫、血液の癌だった。もう末期と診断されて余命3ヶ月らしい。義父は延命治療は望まないと言っていて、義父たっての希望で自宅療養をすることに。私も修二も基本家にいて仕事をしているので、在宅看護を頼み、自分たちも仕事の合間で義父と過ごすことができた。最後は穏やかに旅立った義父。私も修二も涙をこらえて葬儀の準備を始める。義兄夫婦も式には出席し、口出しはしてきたが、支払いや管理はすべて私たちが押し付けられた。周りの親族に助けられながらも、なんとか通夜が終わり、修二と二人で一息ついていると、義兄が突然、お疲れ。お前に話しておきたいことがあるんだよ。と声をかけてくる。こんな時に何の話だよ。今しないとダメなのか？ああ、遺産の話だからな。早い方がいいだろう。どう考えても、こんな時にする話ではなかった。それを伝えても、義兄は続ける。親父の遺産、俺がすべてもらうから、お前には一切やらないよ。あの家も出て行け。だから、家は俺たちのだって言ってるだろ。お前なんかがこんな立派な豪邸を建てられるわけがない。そうよ。書類にお父さんの名前が書いてあるんでしょ。早く出しなさい。これは俺が設計した家なんだよ。そんなに言うならこれ見ればいいだろ。修二は登記簿謄本を見せ、名義が修二のものだと証明したのだ。それを見た義兄夫婦は、ふぐぐっと悔しそうな表情になったが、じゃあ家は仕方ないからお前に譲るよ。ただし、遺産は全部俺らのものな。と言い続けていた。譲るって。ここは一級建築士である修二が建築してくれた私たちの家なのに、と私は呆れてしまう。義兄夫婦があまりにもしつこいので、修二が、いいけど、本当にいいんだな。それなら父さんが残した遺産は、すべて兄さんに渡すよ。と言ったのだ。
私がそれを黙って聞いていると、義兄夫婦は勝ち誇ったように満足げな顔をしていた。希望通りになったからか、49日が過ぎた後は義兄夫婦から何も連絡はなかった。それから数ヶ月後、義兄夫婦が突然我が家に乗り込んできた。おい、これはどういうことだ？義兄が怒号を上げている。突然どうしたんですか？私はとぼけてみせた。ちょっと、遺産なんて何も残ってないじゃない。どういうことなの？今度は姫香さんが声を荒げていたが、私と夫が、さあ、何のことと聞くと、義兄が口を開く。親父が残した遺産って借金じゃないか。どうなってるんだよ。そう、義父が残した遺産というのは2000万の借金だった。あら、借金が遺産って知ってて書類にサインしたんじゃないの？ほんとだな。ちゃんと書いてあったぞ。俺らはそれを見てサインしなかったのに。はぁ？そんなの見てない。知らないぞ。お前たちはめたんだな。わめき散らしているが、しっかり書類などを見もせずにサインしたのは義兄たちだ。実は、義父が自分の病気が発覚してから、習字に多額の財産を生前贈与として残してくれていたのだ。もちろん贈与税はがっぽり取られたが、それでも手元に億単位の金額が残った。なぜ義兄に義父の遺産として借金が残ったかというと、義父は自分の財産を義兄が独り占めするだろうと考えていたようだ。そのため、習字に生前贈与をした後、義父は2000万円をちょっと危ない金融会社から借り、自社の株券を含む義父が信頼している会社の株を購入しまくっていた。その株券は一度習字のもとに生前贈与として譲り受けることに、遺言書を書けばいいのではと私たちは助言したが、それよりも、これまで好き勝手やってきた義兄夫婦に痛い目を合わせたい。と、義父の考えを聞き、私たちは妙に納得してしまった。さらに、義父は、義母が他界してから義父の面倒を見ていた習字に全ての遺産を渡したいとずっと考えていたようだ。そこで、税金は多くなってしまうが、生前贈与として習字に全てを譲るので、遺産を放棄するようにと、習字は義父から言われていたらしい。ちなみに、私たちには気づかれないように、義兄は義父からかなりの支援をもらっていたようだ。マンションを買う頭金の援助や車の購入など、療養中の義父から初めて聞いたときは、いつの間にたかってたんだと不思議だったが、まだ義母が健在の頃から義父へのたかりは絶えなかったようだ。習字は今まで義父に援助を求めたことは一切ない。義兄は昔からお金があればあるだけ使ってしまっていたようだ。何度もお金の使い方を注意していたらしいが、一向に変わらなかったという。義父の遺産を目当てに、何か大きな買い物をするはずだと思っていた義父が、義兄に対して最後の賭けをすることにしたようだ。遺産について義兄が何も言ってこなかったら、習字がもらった生前贈与分から借金を返済し、そのお金で買った株を最後の情けとして義兄に譲渡するように言われていた。しかし、義兄から遺産をすべてもらうなどの話をされたら、借金だけを支払わせるようにと言われていたのだ。残念ながら、義兄は金の亡者だった。最後の最後まで親を裏切る親不幸な息子だったということだ。俺たちこんな金額払えないぞ。こんなの無効だ。義兄は声を荒げている。そんな義兄たちに残念な事実を伝えることに。お兄さん、残念ですね。もう相続放棄できる期間は過ぎてます。お二人ともいいところにお勤めしているはずなのになぜ払えないんですか？すると、義兄の顔が青ざめていく。実は、親父の遺産が手に入ると思って、仕事を辞めたんだ。
だから一銭も入ってこないどころか、借金なんて困るんだよ。なんと、義兄夫婦は二人揃って会社を辞めたというではないか。年収1000万円クラスの職場で働いているはずなのに、貯金もないそうだ。あれば、あるだけ使ってしまうというのは本当らしい。そして、義兄が習字に泣きついてきた。お金、貸してくれ。借金分だけでも貸してくれないか。無理だよ。遺産を欲しがったのは兄さんだろ。自分たちで頑張ってくれ。習字は義兄を突っぱねる。すると、今度は姫香さんが泣きついてきた。お金を借りられないなら何でもするから、私を使って。仕事辞めちゃったから払えないのよ。無理ですよ。私たちはニートと間違えられるほどの仕事量しかないので。あれだけお二人は優秀だとおっしゃってたんだから、どこでも働けるじゃないですか。頑張ってください。私は散々馬鹿にされてきたことを思い出し、姫香さんの申し出を断固拒否した。自分たちが優秀だと、あれだけ豪語していたのだから、私たちの助けなんて必要ないだろう。未だに騒いでいる二人を、修二が家から追い出してくれた。その後、義兄夫婦はいろんな企業に面接に行き、それなりの職歴があるので、すぐ就職はできたそうだ。二人とも別々の会社で働いていたのだが、どちらも企業の戦力として使えなかったらしく、使用期間で契約を解除されたと聞いた。結局、どこにも就職できずに、日雇いバイトを探して必死に働いているという。義父に援助してもらって手に入れたマンションも売りに出したようだが、二足三門にしかならなかったらしい。義兄から何度も習字にメッセージが一方的に送られてきているが、返信はせず安否確認をするために使っているだけだ。一方、私たちは変わらず在宅で仕事を続けている。義父が使用していた部屋は、しばらくそのままにして、もう少しだけ共に過ごした証を残していたいと思う。